戦況に至るための功集めも進んできたな。狼よ、引き続き頼むぞ。そこにある人の形が書いてあると一心様がどういったものか忍びの名が。狼殿では。おお、新たな手がかりを見つけた。石じゃ。石とは？これを見てくれ。これは源の功を求めた者が記した書物じゃ。好気を放つ石が祀られた村があるそうだ。どうした狼？そなたの持っておるその妙な形の石、もしや源の功の石か？は、この石、何やら祀られておりました。おお、それは書物に記されていた通りだな。はい、その石のあった祭壇にかぐわしく腰入れ立て祀る、そう書かれておりました。腰入れ。それはどのようなところじゃ？岩戸の奥の洞窟です。そのようなところから腰に乗りどこへ嫁に行くというのか。まあ考えても拉致が開かぬな。かぐわしく。ん？九郎様、あの場は戦況の入り口なのやもしれませぬ。そうか。かぐわしくとは源の好機をまとうこと、それを指しておるのやもしれぬな。ああ、そうだ。私の方も調べが進んだぞ。新たに必要な功が分かった。それは流院の巫女の血、つまり私の血だ。九郎様の血ですが、それは流れぬはず。ああ、流院の巫女とはそうしたものだ。だが源一郎殿の居室でタケル様の故障の手記を見つけてな。何か血を流す術があるようなのじゃ。ひとまずこれをそなたに渡しておこう。さて、我が血を流すエマ殿に確かに。お主、はいなさしではいこタケル様、はい不思議これ巫女。はい狼。はい、不ど思議。不思議。はい、不思議さをこう。戦況に至るため狼よ。そういえばそこにある一心様がどう一死の